占いとか手相とかやったことありますか？初めてです。もう始まってるのかな。じゃあこれによって名前と生年月日を書いてください。年何歳ですか？はい、ありがとうございます。これをまず収集でやってみて、じゃあ両手を見せてください。両手、はい、いきますよ。こっちがね、本質を見る手です。こっちが社会に出ている手です。で、ね、あなたは割と、ね、一定集中型で、ね、これやりたいなと思ったら見た方かな、はい、その時って他のことを忘れちゃう感じなんです、ね、集中するから、はい、それで、ね、すごく情熱的です、はい、ね、それでね、慎重なところがあるんです、すごく、はい、慎重慎重だからね、石橋を叩いても当たるようなところがあるから、ね、石橋を叩いても当たるようなところがあるから、で言いながらね、これ生命線自体は長いんですよ。で、ただ石橋を叩いても当たるんだけど、なんかね、チャンスがあるのに石橋を叩くばかりにチャンスに乗れなくなっちゃう。チャンスが来たなと思ったらぜひ乗ってください、はい、ね、そうしないと上がっていけなくなっちゃう、ね、ね、あとね、外国にご縁があると出てるけど、どうですか？はい、まあ、留学とか行ったことありますか？あ、あるでしょ？でしょ、海外すごくあったんですよ。なんか海外に行くと、その土地のね、運気をもらって帰ってくるのすごく海外はあってます。あ、はい、ね、それね、お仕事はどんなことされてるの？っていうか、仕事では自分の、得意の分野以外のこともやりますよっていう世話だけどね。今サラリーマン、はい、上に上がっていく人かな、ような感じがするのね。上に上がっていく人、それで出世するタイプで、金のためよりもなんか自分の目標に立ってそれをクリアしたいっていうのがすごく出てるんですよ。どの子で困ってる？特にないですかね。なんか困ってることとか。彼女ができない。彼女ができないの、はい、なんでこんなかっこいいのにできない、はい、そこを見なきゃいけないね。元からの性格としてはすごいね、尽くすタイプだよ、はい、ね、だから彼女なんかだったら尽くすタイプの人、はい、でとてもハンサムなんだけどさ、彼女今までいなかったわけじゃないでしょ。結婚生にしてすっごい太い線出てるよこれ、はい、年としては30近いけど結婚できるんじゃないかなと思いますよ、はいはい、ね、手汗出てきました彼女は欲しいよね。でもモテるんじゃん。いや、そう、あんまり自信がないな、自分に、はい、そうなの、うん、でも、まあ、テレはモテ線出てるよ、ここで、なんか行動はしてモテるために、できないです。仕事で、女性が少ないのかな。あ、少ないです、ね、それもあってだと思うよ。はい、仕事うまくいってる？まあ、まあまあ、今心配なんじゃないところ、はい、うん、でも5年前に別れちゃったの、振られちゃったの？いや、振り、振っちゃったの？振られ、まあ、振りましたね。はい、その後は次の彼女はできなかった。はい、なんで辞めちゃったの？いや、そうなんだ。で、東京に来てから全然できないから、はい、なるほど、それだね。全く彼女できなかった人じゃなくて、彼女ができた経験があるから全然できると思うよ。ただあなたがアンテナ張ってないだけかなって気がするんだけど、ね、このモテ線だってしっかり出てるから、そういう行動はしてないの、はい、アプリは苦手です。苦手か、はい、結構アプリで結婚する今多いですよね、はい、あと友達の関係とかでもあんまりないの、はい、友達の関係とかもすごい背も高そうだよね。身長高いです。ねえ、それ顔もないしなんだし、モデルさんみたいだけど。ええ。そういうのやってないの？モデル。はい、やってないです。もったいないね。はい、絶対モデルと思うよ、ね、はい。なんか多分自信がないのかな、なんか自分に。はい、でもね、生命線がすごくしっかりはっきり出てるの。すごく才能にあふれた人なの。はい、だからあと自信がちょっと出た方がいいかなっていうところなんだよ、はい。ちょっと長いのやってくれたら、出会いとかも見るけど。いや、もう、いいの？はい。